PGA ティーチングプロ竹内の、ゴルフナレッジ、たくさんの方にダウンロードしていただきありがとうございました。ありがとうございました。まだダウンロードされてない方は、下の URL からダウンロードできますので、ぜひダウンロードしてください。それでは、本日は、竹内プロに寄せられたたくさんのお悩みを解決していきたいと思います。よろしくお願いします。それでは今回も竹内プロに寄せられた、悩みや質問を解決していきたいと思います。はい、本日はいろいろな方から、質問がありました。グリーン周りでの突然のシャンクです。たくさんの方が悩まれていますので、早急に、竹内プロに解決してもらいたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、本日はグリーン周りで突然シャンクが出てしまったらどうしたらいいかという悩みを解決していきたいと思います。なぜまずグリーン周りで突然シャンクが出てしまうのかということですけども、グリーンにピンに寄せたいっていう気持ちが強すぎて、ここでふわっとこう手首が折れすぎてしまうんですね。折れすぎてしまうとスイング軌道よりヘッドが倒れてしまいます。このようになってしまうと、インサイドから極端にインサイドからクラブが入ってきてしまい、ボールに最初に接する部分がネックになってしまいます。また感情を出そうとしすぎて、ピンに向かおうとしすぎてヘッドがピンの方向に出してしまいます。こうするとシャンクが出てしまいます。じゃあ一度シャンクを打ってみたいと思います。バックスイングで感情出しすぎて前に出す、これがシャンクの原因で最も多いと思います。これを直すためにはどういうドリルがいいかと言いますと、アプローチをする前に右の脇腹にまず当ててもらいます。クラブグリップを当ててもらいます。でここで、まあ、普通に持っていただいて、ここで体を回す、しっかりと手首をなるべく使わないように体を回します。ここにあてがうことによってバックスイングでインサイドには引けなくなります。手首の動きも使えなくなります。フォロースルーでは前に出すためには肩をぐっと下げないと前に出ません。こっからボディーターンで体の真正面にヘッドが来るように振ってください。では一度今の素振りをイメージして打ってみたいと思います。はい、このような形で素振りに一つ工夫を加えてやってみてください。以上です。